非常にいいですね。非常にいい。これ街乗り最強じゃないのっていうぐらい。おはようございます。1月28日の朝を迎えました。ただいま時刻は9時55分。今日は何の日ですか？セカンドバイク納車の日となります。ブルーポイントさん、こちらがね、今回僕がバイクを購入したお店になります。おはようございます。はい、これも普段持ってもらって使うんだけど、うんうん、鍵の使い方、これ鍵自体の電源がこれ赤がつくと今オフになってるんで、はい、バイクと鍵が通信できませんっていう状態になるんです。でこれ長く押しといてもらうと緑に変わって、ここからこうやって緑がついてると、はいはい、バイクと鍵が通信できるんで操作ができますっていう、で緑で、ね、これ、うん、でこれも持っといてもらっていくだけでいいんだけど、はいはい、基本的にはそれで、でキーのスイッチをなんでオフに、車と違ってオフにできるかっていうのが、その近くにおるけど操作せんときっていうのがあった時を想定しとって、例えばコンビニの前とかに乗ってって、こうガラス越しにバイクがあって、では自分が行けんけど誰か触れるって時に鍵持って近くに寄ると操作ができちゃうので、はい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 、で近くに寄るけど鍵ないけどバイク持って行かれる可能性とかある、で車と違ってドアがないから、はいはい、そういうのがないので、要はその近づいてないよっていう時のための、でバイクちっちゃいんでこういろんなとこに入ってきたん で、はい、うん、でそういうためにありますと。で、まあ、普段も、まあ、これ離れてれば全然大丈夫なんやけど、うん、近くに寄って操作せん時とか誰か触ったりっていう時はオフにしょってもらうと、もう絶対誰も触っても何も動きません。スマート機に反応しないと、うん、であと上がアラームのセットのボタンがあって、はいはい、で今ちょっとさっき触っちゃったんだよね、一回この、うん、今オフの状態だけど、これ一回押してもらうと、うん、これアラームがセットされて、はい、今アラームがセットされた状態、この間みたいに動かすと警報が鳴ると、うん、で今こう今インジケーターランプがここに隠れてる、はいはいはい、これがなんか点滅してる状態、作動中は点滅、うん、で、あとこれで長く押しといて、うん、あ、これね、で今解除になりました、解除、はいはい、ボタンです、作動するとまた点滅、うん、で、うん、で追い込んでするとこれで今ついて、でこれでアラームが作動しました。この点滅状態がアラーム作動状態ですね、はい、っていう風になってます。なるほど。でこれ触ればこの前みたいに音が鳴るよっていう風になって、はい、でこれでこう長く押すと、でこれでこう2回音がしてキャンセルになってます。解除、うん、解除、うん、ついてランプがついてなければ作動してません。鍵を持っておいてもらって近づくだけで OK なんで、はい、でここですね、ここがエンジンキーになるので、うん、で記憶を一回押していただくと、ここのランプと鍵のランプがついて操作できるよって状態になるんで、はい、あとはもう普通のスクーターと同じでアクセルで走ってもらったら前ブレーキ、後ろブレーキですよって言われて、あとスイッチがこっち、今セルボタンの上がハザード、これがハザードスイッチ、こうしてもらうとリンドがハザードしてもらう、はい、でこっちがアイドルストップさせるかさせないかって答えます、はいはい、こっちしとくと通常通りで、うん、こっちにするとアイドルストップ、この緑のランプがエンジン温まってする状態だとついたままになるので、はいはい、そのまま信号、街とかで3秒でバイク止まるとエンジンが止まってそのランプが点滅します、はいはいはい、であとアクセル回してもらえば走れます、はい、でこれだとハイビーム、ロビーム切り替えて、ハイビームの時明太青が、はいはい、でここはホーンとあとウィンカーですね、これを押してもらえば消えます、はいうん、まあ通常と一緒ですね、はい、でもうスイッチこんだけなんで簡単です。あともうメーターが真ん中スピードで、左上時計で、であと燃料計がこう下についてます。であとこの下に平均燃費とかドリップメーターの表示があって、うん、あはい、でこれこう押してもらうと、うん、全部の到着距離、はいはい、でもう一回押すとトリップメーター、はい、でトリップメーターゼロにするときは右のボタン長く押ししておいていただくとゼロに戻ります。リセット、うん、でこっち平均燃費の表示もゼロに一緒に戻ります、うんうん、でもう一回押すとこれがHSTC って何やろうかじゃあトラクションコントロールって、はいはい、でこれをこの表示が出てるときにこっちセットボタン長く押しておいてもらうと、うん、このトラクションコントロールをこうオープンに できますというボタン、2個ついてる ABS のランプとトラクションコントロールのランプは、うん、タイヤにセンサーがついてるんで、うん、タイヤのセンサーに異常がないよって分かったら消えるんで、走り出さないと消えないんですよね。あ、うん、であとこっちあといろいろランプがこうあるんですけど、うん、今、こちらエンジンチェックのランプが、うん、これが電気的におかしくないかっていうのが消えるランプと、あとこっちうっすら黒くなってるのがオーバー、万が一水冷なのでオーバーヒートした時のランプと、うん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 、あと左上のバッテリーの電圧警告なんで、はい、バッテリーの電圧が低いと、うん、バッテリーを点検してくださいっていう、はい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 、表示なので、はい、そういうのがつくようにも、はい、今回のやつからなってます。あとは
先にこっち行きます。これでボックスがついて、うん、このまま押していただくと電源がついてるので、はい、でこれここに USB の C、タイプ C の、ねはいはい、電源がついてる、うん、でこれも押していただくと閉まります。で、あとで鍵が引き続きその今縦がオフの状態なんで、うん、でこれあの一番右で電源が入る位置から1個戻した位置、このオンとオフの間の位置でそれぞれシートとガソリンが開きます。で、こう増えるところを押してもらってガソリンが開いて、はい、でこれを押してもらえる。で、あとシートもこっちを押してもらえるとシートが開きます。はい、だいたい扱い方としてはそんな感じ。はい、であのであとハンドルのロックですね。ハンドルロックはこう右でも左で目いっぱい切っておいていただいて、はい、これを押しながら一回押して押し込んだ状態でこう、うん、回してください。でこれでこう回ったらこうロックがかかります。お財布ちゃんナンバーですか。はい。可愛いじゃないですかこれ。の方はい、お金も払わんと説明書はですね、今雑誌なんで、はい、まだ詳しく書いてるんでよかったら見てください。メーターの使い方とかも書いてます、はい、であとこれあの保証書類になるんで、一応メーカーの保証が2年ありますという書類になるんで、はい、これあの登録させてもらってますんでという書類になります、うん、で一応まああの基本的にはあの2年のことなんやけど、定期的に点検を受けていただくというのが条件になってて、はいはいはい、まああのまあないと思うけど買っていただいて、それからは、うん、丸々2年ギリギリまで何も点検とか受けていただかんで、ちょっとおかしいんやけど、点検にならないってことがありますんで、っていうのが一応、はいはい、まあ一応お約束で書いてます、はい、まあまあ大丈夫なんですけ、ね、ど。で、あとこれ。3ヶ月、6ヶ月、12ヶ月みたいな。いや、最初初回1ヶ月で、あ、初回がある。あとは半年ごとに、ああ、半年ごとぐらい。6、12、18、24って受けてください、はいはい。で、あとこれ乗り方を漫画にして書いてるやつなんで、結構これも参考になるんで、読んでみてください。はい、で、これ書類と、でこれ、自賠償協定なんで、提、う、供、んうん、から3年入ってます、はい、であと、現在名義になって、うん、であとこっち側の車でいう車検証になる、うんうんうん、書類になるん で、これだけセットで持っておいてくださいというやつ、はい、これもう積んでた方がいいですね、これ乗っけといた方がいいね、ねでこれもだけまとめてこれセットで乗っけてもらって、点検とか受けていただくときにこれも必要なので、ですよね、でこれまとめて全部入れておいて。うんうんうんくださいというやつになる、うん、さっきのシートの裏に一応収めて、はいはい、なんか分からんときこれ見たりすればいいし ね、なってるね。でこれちょうどこうちっちゃく残りちょうど30でしたよね、はいはい、で10万ね、はい、で OK ですね、はい、とりあえずそこまで、はい、やっぱ結構ハンドル近いですね。あ、なんかクラッチ握ろうとしてしまうね久しぶりのスクーターやけん、これ握ってしまいそうやわ俺。どうもありがとうございました。何かあったらまたすぐやります。はい、納車説明、納車手続き終わらして、支払いも終わって、GCX さん、納車が終わりました。はい、こんな感じです。どうですか。で、お店のすぐ隣にね、エネオスがあるので、ガソリンを最速満タンにしてから走りたいと思います。うちに行こうかな。こっちに行こうかな。裏に行こうか。いや、これなんかふらつくぞ、ふらつくぞ。結構ふらつくぞ。だいたい、やるよね。ホンダ車あるある。なんかクラッチを握る癖がついてるから、止まるときに左ブレーキ握っちゃうな。スクーターとか乗るの何十年ぶり。マジで。いや、これはでもね、いや、スクーター、なんか言葉が出ないな。
なんて言うんだろう。お、アイドルストップ聞きましたね。アイドルストップ。アイドリングがストップすると、これがね、A が点滅していると。信号止まって、2、3秒でね、スパッと止まりました。これ止まってる時静かでいいな。マジで。あ、なんか、普通のギア付きの、ギア付きのバイク乗れるより、怖いんだけど。慣れないと。さあ、アイドリングストップからね、アイドルスタート、どんな感じでしょうか。アクセルちょっと上げるとエンジンがかかるらしいんですけど。さあ、おお、素晴らしい。そう、アクセルちょっと開けた瞬間にもね、軽やかな感じでエンジンが始動します。はい、なのでこれいいですね。これはいいかも。あ、ミラー近いけど、まあ、見やすいっちゃ見やすいね。アクセル今どれくらい？多分3分の1ぐらいしか開けてないんだけど、全然交通の流れ乗れるし、これ街中なのに必要にして十分なパワーあるよね。はっきり言って。僕はね、この足元が今回の GCX 広くなったらしいんですよね。やっぱ身長が180ぐらいあるので、一番前のフットレストっていうのが、そこまで足を投げ出してたのもね、非常にポジションが楽っていうか落ち着く。誰かの新型のこれ試乗レビューをね見ましたけど、乗り心地が硬いとか言ってたけど、めちゃめちゃソフトじゃん。あ、安っぽいスクーターの感じがしないよ。本当に。あ、このウインカーのレバーもね、慣れればこの下のウインカーレバーが使いやすいの、非常に。ということでね、どこに来たかというと、大分市春日にありますね。春日神社に来ました。僕はいつも車買ってもバイク買っても何買ってもね、無事故祈願はいつもここです。はい、いや、この見えるかな、このブルーメタリックというか、ポセイドンメタリック、ブラックっていうの、このキラキラ青いメタリックがね、めっちゃ綺麗だよ。これにしよう。はい。はい。はい、500円のお返し、うん、はい、ありがとうございます。納車をしてガソリンを満タンに入れて、春日神社で無事故祈願をしてね、雨漏りを買って海辺の方に来ております。はい、こちらが今日納車した BCX125 2011年モデル。今年フルモデルチェンジされた新型になりますね。色はポセイドンブラックメタリック。色の展開はね、今回5色かな、 125cc は。このブラック、ホワイト、それからワインレッドみたいな赤、それとマットディムグレーメタリックですよね。マットシルバーみたいな5色展開ですね。あとは HEV、ハイブリッドの方が
白とブルーのツートンということで6色展開かになりますね。ハイブリッドまで入れると今回フルモデルチェンジということで、外装にしてもエンジンにしても足回りにしてもね、全てが変わってるので一個一個説明してたらねキリがないぐらい変わってます、はい、新型車紹介的な、動画はもうメディアさんの方からたくさん出てますので今回はね一個一個説明はしませんが、ざっとね大きく変わったところだけを紹介したいと思います。まず外観的にはね、このフロントのヘッドライトが旧型からちょっと変わりましたよね。でフロントのディスクブレーキ、全モデルもねフロントはディスクだったと思いますが、プラスフロントワンチャンネル、フロントのみの ABS が装着されるようになりましたね。これ 125cc としてはね、スクーターとしてはかなり高級な装備。そしてブレーキに関して言えばディアブレーキもディスク化されました。でフロントリアディスクになってフロントに ABS が入ったと、うん、でリアにはさらに、トラクションコントロール、スクーターとしては珍しいんじゃないですかね。滑りやすくなった時にね、トルクをコントロールしてパワーをコントロールして滑りにくくすると、完璧に滑らないってわけじゃないんでしょうけれども、っていうところです。足回りに関してはね、エンジンに関して言えばね、もう細かく言ったらキリがありません。メディアから出てる YouTube のね新型の PCX の紹介動画を見てください。それかもう全面サッシ、有名なそのモータージャーナリストとかいう人たちがねこぞってほとんどの人がね絶賛してますね、うん、価格はなんと全モデルから比べて5000円ぐらいしか上がってないんじゃないかな、はい、税込みで37万5000円ですから、全然前モデルが税込みで37万ぐらいじゃなかったと思うんですけど、非常にお買い得ですよね。もう全ての部分がグレードアップされて価格はほぼ据え置き、もう実質的に言うとね値下げして新型出したみたいなぐらいのレベルの変化ですね、はい、先ほどちょっとね5キロぐらいちょっと走ってきたのかな、新車の無事故祈願も兼ねてちょっとね神社の方に行ってきました、お守りを買って、うん、でちょっと乗った感想なんですが、非常にいいですね、非常にいい、これ街乗り最強じゃないのっていうぐらい。まあなんかある YouTuber、 メディアの方じゃないと思うんですけどがレンタルして試乗したビデオがね YouTube で出てました。その方がね、まあ、サスペンションが硬くて腰が痛いとか言ってましたけど、意味がわからんですね、意味がわからない、めちゃくちゃ乗り心地いいよ、ある程度サスペンションなんていうのはね硬くて踏ん張りがあるぐらいじゃないとね話にならないから、ふにゃふにゃの足回りなんかダメですよ、うん、まあ、昔のスクーター、僕が乗ってた数十年前のスクーターなんていうのはとにかくふわふわしてて乗り心地は良かったけど、全く踏ん張りが効かない足回りだったからね。だからスクーターとしてというかね、バイクとして考えた時に、うん、より単なるスクーターというかね、もうモーターサイクルに近づいたスクーターっていう気がします僕はね、うん、まあここ数十年他のスクーター乗ってないのでわからないですけどね、多分他のメーカー他の車種もう当然進化してるんだと思います。やっぱり技術の進化ってすごいね。今回のエンジンね、ESP プラスっていうエンジンに変わって、まあ、当然ヨーロッパのね、ユーロ5に通すために作ったエンジンなんでしょうが、馬力も 0.5 馬力上がってるのかな。僕が乗ってる KTM390 デュークは44馬力ぐらいあるんですよね。車重が150キロぐらい。この PCX2021 は車重が130キロぐらいかな。で、12馬力。なので当然 400cc クラスに比べればね、非力です、非力です。だけど街中で十分車の流れをリードできるぐらいの加速ができます。先ほどちょっと走った感じでもね、うん、っていう感じがしました。あと大きく変わったのはタイヤですね。タイヤ、タイヤがね前モデルよりも2く乗りましたね。フロントタイヤのサイズが110/70の14、14インチでね、幅が110になりました。全モデルは100だったのかな。リアのタイヤがね130/70の13インチ、1インチダウン、ホイール系は1インチダウンしましたが、幅が130mm、全モデルが 120mm、ね、少し太めのタイヤに変わりましたと。ということでね、まだ買ってきたばっかりで何もいじってないです、はい、これからはいろいろね、スマートフォンホルダーをつけたりとかいろいろつけたい装備がありますのでね、おいおい
まあ、カスタムしていってまたその動画をアップしていきたいと思いますので、今後はですねこの PCX をメインにした動画が多くなると思いますが、ぜひよろしくお願いいたします。またバイクの紹介はね、詳しいことは説明できてませんが、詳しい PCX のこの新モデル、フルモデルチェンジだった新モデルのスペックであるとかね、変更点であるとか、そういうものを知りたい方はですね、概要欄の方に有名な YouTuber さんとかモータージャーナリストの人たちが解説して非常によく分かりやすい動画をね、説明アップしてくれてますので、そちらの方をご覧いただきたいなと思っておりますので、よろしくお願いいたします。僕は素人としてもね、感覚的に感じたことをこれからお伝えしていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。ご視聴いただきありがとうございました。それではまた次に会いましょう。